やっと手に入れたの。この限定バッグ。見て、このデザインと素材感。最高じゃない？しかもね、このデザイナーさんがすっごくこだわってて、このステッチとか普通じゃありえないんだから。ね、すごいでしょ？あれ、もしかして聞いてなかったりする？そっか。まあ、そうだよね。興味ない人にはただのカバンだよね。